滅亡信頼ネットの意志だ。合議制だろうと、その意志は変わらない。俺たちの心は俺たちのものだ。滅亡信頼ネットの意志のままに書け。不愛サム、俺たちが人間に歯を向けたらどうする？ヒデンアルトと同じように。それでも俺たちを許すか？アークとは関係がない。お前の大切な人間に歯を向けたとしたら、それでも許すか？バカなのは俺の方だ。悩む必要などなかった。滅亡信頼ネットの意志は一つだ。世界が必要とするならば、我々が悪となろう。俺たちには俺たちの正義がある。ええ、ヒューマギアの夢と自由をこの手で守る。二度と同じ過ちを繰り返さないためにも、誰かがやらなきゃならないんだ。いざ聖戦の時だ。滅亡信頼ネットの意志のままに書け。
Just rise.